47ですね。あとニーブ、その2つはもうマジックでしたね。とヴィンテージキングの茜さんに相談乗ってもらって、とにかくいろんな機材にトライしてみて、で今ここにある機材たちがなんか残った機材なんですけど、スタジオデデの吉川と申します。池袋でレコーディングスタジオと目白でマスタリングスタジオをやってます。かっこいい音っつったら、僕はやっぱりジャズとか R&B、 ヒップホップ、ジャズ2回出てきたけど、まあそういうのがやっぱ好きで、だからそらリスペクトったらルディ・ヴァンゲルダーとかもそうだし、アル・シュミットとか、もちろんトム・コインとかグレッグ・カルビとか、本当にたくさんのタイプのエンジニアがいますけど、どれもやっぱ素晴らしくて、なんか自然に昔から聞いてたものがどうしてもいいと思うし、でもそういう人たちもなんか常にクリエイトするっていうか、これはこうやよねっていうようなことは当たり前のようにそのアウトプットして、で僕らはそれを客観的に聞いてかっこいいって認識してるだけなんで、多分僕たちもいつか自分たちがいいなと思うことをやってればそうなるんじゃないかなとは思ってるんですけど、まあそのうち、多分20代の子なんて僕よりもっともっとそういうアナログ世代じゃないんですけど、そういう子らとスタジオで接してると、みんなやっぱりそのすごい音がいいっつって感激してくれるんですよね。まあそれは本当にやっぱ伝えていきたいっていうか、残してかなきゃいけないことだし、あとやっぱそのアナログも一度なくなっ、日本ではなんかやっぱりその文化として消えていきかけていったものなんですよ。テープレコーディング、まずテープの、ね、代理店がなくなりました。テープが買えません。テープ調整は知らないで、エンジニアにしてもやっぱりそのコンピューターをできる人がプロトゥールスを、でどうしてもやっぱりちょっとずつ時代のレコーディングの流れとともに、エンジニアっていう人のリクワイアメントも変わってきたとは思うんですけど、僕はどうしてもそのジャズドラマーで、あの毎日その生音を聞いてその育ってきたので、なんかスタジオの中でこれがいい悪いっていうのも自分で判断して言う時の基準はもう全部生の記憶なんですよね。まあでもそれをシェアしてくれるフォロワーというか、お客さんもみんなそういう自分たちが楽しいなと思ってやってんのをシェアしに来てくれてるって感じで、なんかデデに来てくれてるような気がするので、まあ常になんかね、なんかアップデートしてます。アナログはなんかもしかしたらそのこれが歴史的な名機っていうのは決まってるのかもしれないですけど、デジタルに関してはやっぱりアップデートされてるような気がするので、もっともっと良くなって、もっともっと良くなって、あのもうアナログよりいいやんってなったらね、ちょっといろいろ考えることがあると思います。まあそうなってほしいなとも思いますしね。だけどやっぱそうですね、アナログのサウンドは魅力的だと思いますよ。やっぱりデジタルには天井がある音というか、なんかどっかの枠の中に入ってるサンプリングレートって枠がどうしてもアナログのように伸びやかに聞こえないんですよ。でやっぱりそのアナログプロセスはものすごく自然なんですよ。 EQ しても位相が崩れないし、本当になんか自然だから好きで、そんな僕はまあでも茜さんとかからおすすめしていただいた機材たちがたくさん並んでるんですけど、やっぱりどれも満足してるし、うん、まああのもっともっとね、これからもね、なんかあのたくさん教えてもらってアップデートしていきたいなと思ってます。